ですから、黄色い線の内側にお下がりください。当駅を出ますと、青物横丁を立会川、平安さん、京急蒲田と、京急蒲田から先、空港線内終点まで各駅に停車いたします。足元は大学羽田空港行き西暦時にお並びのお客様よりご乗車ください。ご乗車ありがとうございました。品川に到着です。